こっち手こっちの手でこっちかわいい爪が。爪かわいいペイちゃん。これ見てごらん。肉球があるでしょ、ここに。これでシュッシュってやるだけあって、こうやって、ほら、なんてことないでしょ。あ、いいわ。いいよ、ペイちゃん。